Hello everyone, it's Kinako! はい、今日はですね、また私のお父さん、キナパパが今バンクーバーにいるんですけれども、バンクーバーのダウンタウンのね、グランビルストリートって言って、なんかなんて言ったら日本の渋谷みたいな、なんか飲み屋街のストリートがあるんですけど、そちらでなんかね、歩行者天国にして、まあいつもね、コロナの前はね、金土とかはね、歩行者天国にしてたんですけども、まあ、規制もね緩和されて久しぶりに歩行者天国にするということでなんか少しイベントみたいのがあったみたいなんですね。あと LGBTQ はねサポートしているストリートデイビーストリートっていうのがあってもこれね前動画でもね散歩して紹介したことがあるんですけれどもそちらのねストリートでもちょっとねあのイベントみたいなのをしていたみたいなのでまあねキナパパウーバーイーツカナダのウーバーイーツドアダッシュをしているのでその配達途中にね撮影をしてきたみたいなのでそちらを今日は流していこうと思います。それではレッツゴー。はい、それではアフレコしていこうと思います。まずはね飲み屋街のグランビルストリートですね。あ、ドアダッシャーの配達員の人がいますね。これ多分スタンドアップコメディをやっているのかな。ここは、ね、結構そういうのがねイベントではね必ず紹介されますね。あ、全然思ったより人が少ない。多分ね夜になると人が多くなるんじゃないかなと思います。でもね道が歩行者天国になっててでこうやってね机とかね椅子並べて人がねこう気軽に座って食事できるようになってますね。誰もマスクしてない。さすが規制の緩和されてますね本当に。おお、何これ。 We have been here before。 あ、そう、前もねここに立ってたよってね前みたいな保護者天国になってるよってことでしょう。これレインボーすごいね。レインボー LGBTQ をサポートしてるっていう意味なのでやっぱ LGBTQ 系のイベントなのかな。お、何あれ、なんか A を書くのかな、この人は。これからすごいね。バンクーバーも一応なんかアウトのね街とされているみたいなのでね、こういう感じになってるんでしょうね。何この芝生みたいになってるけど、うわー懐かしい。このもうチットチャットだっけ、チットチャット、そうそうそう、左側のねところのお店のレストランのハンバーガーが、ね、結構美味しくて有名なんですね。ここなのに人がいきなり多くなりましたね。多分イベントをやってるんでしょうね。みんな踊ってますね。誰もマスクしてない、こんなに人がいるのに。されてるんでしょうね。楽しそう。はい、キナパパです。久しぶりの私のお父さんキナパパ。自撮りナウ。後ろのインド人みたいな人はね多分セキュリティの方ですね。笑顔キナパパ相変わらずですね。なんか天気悪そうなのに半袖。はい、それでは次はね、その LGBTQ はね、前からサポートしている通り、デイビーストリートを紹介していこうと思います。すっごいね、これ全員オカマたちですね。これ左側のバー、すっごい有名なゲイバーなんですよ。で、右側ね、多分パティオっていうか、その、なんていうの、テラスみたいにしているので、まあ、いきなり人が多くなりましたね。みんな多分ね、オカマちゃんです。まあ、人がいなくなったら一気に逆にバーを通り過ぎると。この左側のインド料理屋さんも美味しいところですね。これ反対側の通りですね。こっちもね、あのゲイバーが多くって、まあ、ゲイバーが、ね、多い道なんですよ。なんか新宿2丁目みたいな感じですね。これステフォーズで有名なギリシャ料理屋さん。ここめっちゃ美味しいんですよね。やっぱその前が多いのと、そのギリシャ料理の隣が、ね、ジャンクションっていうね、私の友達も働いてたんですけど、めちゃくちゃ有名な、確かバンクーバーで一番有名なゲイクラブなんですよ。だからこれ全員ね多分クラブに並んでるのかな。女の人も並んでるんだけどレズビアンの可能性がありますね。男の人は多分全員オカマちゃんですね。すごいね。そして通り抜けると一気に人が少なくなる。やっぱりみんなバーとかクラブに行きたいからね、その前にやっぱたむろうんでしょうね。入る前に並ばなきゃいけないし、ここら辺はねちょっとフィットネスとかねスーパーとかある通りなので一気に人がいなくなりましたね。でここがね私がよくねカナダにいた時にね配達員だったんですけど、配達してる時に待機してたところですね。広場なんですけどドラッグクイーンがいますね。こういう仮装した、仮装ではないんだけどこう衣装を着た人たちのことをドラッグクイーンって言います。
で、ここはすっごこの人見たことあるわ、この金の人多分ね、ちょっと有名なんじゃないかな、みんな写真撮ってるよね、なんかテレビで見たことある。で、こっちまた広場の渡ったところのもう一つの広場なんですけど、多分なんかイベントをやってますね。キナパパが言うにはなんかビアガーデンみたいにして、その広場だけのお酒提供しているので、まあここの部分ですね、未成年は入れないようになってるらしいです。で、こうやってドラッグクイーンのショーがね流れていたらしくて、みんなねお酒を片手に、多分ビールだろうね、ビールを片手にこうベンチみたいなのに座ってて、これねバンクーバーの夏はね、いつもこうやってね絶対にイベントをするときにね、ステージ上はこういう感じになって、ドラッグクイーンがねお披露するっていうのはあるあるなんですよ。こんなドラッグクイーンですね、ちょっと見てみよう。はい、どうでした？なんかね、歩行者天国になっていたところもそうだし、デイビーストリートもそうだし、まあデイビーストリートはね、LGBTQ サポートしているから、毎年ね、バンクーバーってその LGBTQ をね、サポートするパレードみたいなのがあるんですね。ゲイパレードって言うんですけど、まあそれがね、多分去年と今年キャンセルになったから、今ね、規制緩和されたということで、今頃こう、代わりにイベントをやってるんじゃないかなっていう感じがしますね。なんかすごい楽しそうだった。日本はねすごい、特に東京、神奈川、まあ、関東あたりが感染者数がすごい増えていて、多分なかなかねカナダみたいに規制がね緩和されることはないと思うんですけれども、まあケローナの方だったかな、すごい感染者数が増えて、まあ今ねマスクね強制というより推奨とされているんですけれども、また強制の方に戻るっていうねニュースを見たので、どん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 こう規制は緩和されたけど、やっぱりねワクチンを打っていない人がね感染しているみたいなので、ワクチンは自分を守るだけであって、ワクチンを打っていない周りの人はね守るわけではないので、やっぱりマスクって必要なんじゃないかなとは思うんですけれどねえ。まあ、っていう感じで、久しぶりに賑やかなバンクーバーの街でございました。ってことで、いつもこんな感じでカナダの情報とかね、私がカナダで生活してた時の経験話など配信しておりますので、チャンネル登録もの方よろしくお願いします。そして今回の動画良かった、いいな、バンクーバーと思った方、いいねもお願いします。じゃあ最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。